いちごドレッシングを作ります。玉ねぎ 40g を入れ、20回ほどブンブン引っ張ります。いちご4個、オリーブオイル大さじ4、酢大さじ2、砂糖小さじ2、塩小さじ1を入れ、20回ほどブンブン引っ張ったら完成です。